はい、皆様こんにちは、木下プロデュースでございます。今日はですね、写真の紹介ではなくて、木下プロデュースの2021年の総括と2022年の予想をしてみたということで、もうこれね、すでにね、12月の31日の夜中にですね、アップデートしているものなんですけども、ちょっとね、言葉でもね、説明していきたいと思います。ハマリキューのね、これ猫の、三毛猫のハマちゃんですけどね。で、まずそうですね、2021年の総括ですけども、まずこのウェブサイトに訪れる方の大体6割ぐらいは、あの写真関係に、関係を目的にされている方がほとんどだと思うんですよね。で、残りの2割ぐらいが、2割から3割ぐらいがなんかね、あの自分がその資格を取った内容についてのレポート書いてるんですけど、それについて訪れてるみたいな感じなんですよね。で、残りはまあその他みたいな感じなんですけど、まあほとんど6割ぐらいが大体写真関係、まあ飛行機だったり、まあ、花とかね、写真、あの虫とか撮ってるんですけど、その辺のことを見に来られてる方がほとんど。で、大体6対4。場合によってはまあ5対5の時もあるんですけど、6対4ぐらいでまあ男性の方が多くて、大体30代から40代前半ぐらいの方たちがよく訪れているんだなっていうのがわかります。あとはね、まあ断然スマホユーザーですよね。もう9対1ぐらいでスマホのユーザーの方が見られてるって感じですね。これはね、ちょっと意外なんですよね。自分やっぱりパソコンで作って、本当それこそ27インチのモニターで見て確認しているんで、スマホで確認したことがないんですよね。確認したことがないというか、確認はしてないんですよ。で、自動的にスマホに変換してくれるんで、まあワードプレスの方でやってくれるんで、まあスマホでも見られてるんだなっていうのがわかるんですけど、パソコンユーザーに向けて作ってるような感じなんで、でも実は蓋を開けてみるとね、スマホのユーザーの方がパケット代を払って見てらっしゃるらしいので、まあちょっとね、重い写真も載っけるのも良くないなと思いつつ、やっぱりね、パソコンの大画面でね、見てもらいたいっていうのもあるのでね、まあ大きな写真を載っけてるんですけども、まあそういう方々がね、覗いていただいているので、まあ写真のネタがね、必然的に多くなってしまいます。で、まずその写真のネタの総括ですね。目標はね、100回でした。100回行こうというような目標を挙げておりました。で、実際にね、12月の31日に無事目標を達成できたんですね。100回。ちょうどですね、もう12月31日が大雨だったりしたら、目標達成できませんでした。で、その中で最も多く訪れた場所っていうのが昭和記念公園だったんですよね。13回。で、続いて京浜島翼公園の12回。で、城南島と続くんですけども、これはその、去年がね、17回、昭和記念公園17回で、翼公園が4回、城南島海浜公園が2回ということで、京浜島と城南島がえらい増えましたよね。片や3倍、片や5倍。で、昭和記念公園が減りましたと。で、これ何かというと、昭和記念公園も間違いなくコロナですね。コロナの影響で閉園期間があったんで、去年よりも少なかったと。で、翼公園と城南島については、自転車をね、去年の2月に買ったんで、もう自由自在に行けるようになったんですね。今までは公共交通機関を使って行っていたので、まあなかなか、まあちょっと行くのがめんどくさかったというかね、電車とバスに乗り継いで行ってたんですけど、まあ今年から、去年から、まあ、自転車でね、自由に行けるようになったというのがやっぱ大きいですね。で、京浜島も城南島もペアで行けるんですよね。京浜島経由の城南島で、城南島から帰ってくると京浜島を通るんで、まあ、ペアで行くんで大体同じぐらいの、回数行けたのかなというふうに思います。で、月別の回数がね、こんな形ですね。1月から12月。まあ、多い時と少ない時があるんですけども、まあ、今回ちょっと11月、12月って駆け込みで、なんとかもう30回ぐらい行ったんですけど、やっぱりこの、8、9、10が少ないんですよね。2回、5回、1回。まあ、10月なんて1回しか行ってないんで、ここがね、やっぱり、ちょっとネックというか、痛かったですね。まあ、コンスタントに、
まあ、10回行けたとしても12回じゃないですか。平均8回なんですよね、月ね。なので、まあ、コンスタントに10回行ければ120回行けるので、まあ、普通にしてもね、まあ、100回なんて余裕だなっていうふうに思うんですけど、まあ、何せその土日祝日が飛行機だけ取れるわけじゃないんでね、まあ、来年もね100回っていう目標で行こうかなというふうに思ってます。撮影総枚数がね2万904枚でした。で、最も多い撮影場所だったのが城南島で4000枚、京浜島で3000枚、浮島町公園で2000枚ということで、まあ、飛行機撮ってればねやっぱり連写になっちゃうんでコマ数は稼ぎますよね。まあ、ただなんか人のウェブサイト見たら本当に何つうんだろう、車のレースとかバイクのレースでサーキット場に行けばもう1日1万枚当たり前ですせみたいなことを書かれてることを書かれている方もいるんですけど、まあ、自分はその飛行場とか、まあ、城南島でも京浜島でも飛行機撮るにも、ほら飛行機ってその何つうずっと来てるわけじゃないじゃないですか。あの車のレースと違ってぐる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 いろんな車が回ってるわけじゃないんで、まあ、飛行機乗りあれはあるあるですけど、あ飛行機が来た、近づいてきた、カチャカチャカチャ、好きなポジションで撮って、でまた飛行機が行く、あ飛んできた、じゃあこのポジション撮るっていうような感じなんで、撮ってる時間も連写してる時間が1秒とか2秒で、それこそ秒コマ10何歩だったりすると1回で20コマとか30コマじゃないですか。じゃそれの繰り返しになるんで、飛行機撮りとしてはまあ普通なのかなと思いますよね。でもね、2020年その1年前は小記念公演が暫突3000枚で、浜離宮で2000枚で、羽田 T2 が1700枚ってことで、これはもう昭和記念公園が去年17回も行った、浜離宮が去年何回だか13回行ったとかね、そういうのがあって撮ってたんですよ。ただ浜離宮も昭和記念公園もワンショットワンショットなんですよね。花でも虫でもまあバシャバシャ連写するわけじゃないんで、これやっぱり行った回数ですよね。で羽田 T2 も公共交通機関を使ってなんとか行ったみたいなね感じだったんですけど、今年はやっぱり城南島も京浜島も浮島町もやっぱり自転車で何回も行けて飛行機撮影したという結果なんだと思いますね。であとね、自分その弾幕連写ってしないんですよ。要は何ですかね、あっちからこっちまで左から右まで全部バシャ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 って何枚も1回で100枚200枚撮るっていうのがやらないんですよね。やらなくなったっていうのかな。特にねこれはマニュアル撮影とかしてる人はそうですけど、やっぱり右から左にするなると、で日の加減が変わったりとか明るさ暗さもマニュアルの場合って固定されちゃってるから変えられないじゃないですか。自分の目の前に来たら親指のコマンドダイヤルで変えるとかね、そんなことやってたら飛行機300キロで走ってるんで飛んでるんでね、変えられないっていうのがあるんで、弾幕連写でやってるのっていうのは多分オートで撮影されてる方は弾幕連写されてるんだなっていうふうに思うんですけど、マニュアルでこのポジションが好きなんでこのポジションを取りたいと思ってると弾幕連写ってやらないと思うんですよね。そうなると2万枚っていうと普通なのかなというふうに思いますね。だからなんだろう、どれでも好きな飛行機で、例えばボーイング777、トリプル7しか取らないよ、で離陸のこのポジションしか取らないよっていう方はもっと少ないんだと思います。でもそれでも自分は結構いろんな写真を撮っちゃうんですよね。だから普通なのかなというふうに思いますね。多い人、弾幕連写する人は多分、いやいや4万枚ぐらい普通に行きますよとか、10万枚普通に行きますよって言うのかもしれないですけど、まず終日飛行場とか撮影ポジションにいない、午前中の1時間だけとか、午後の2時間だけとかしかいなくて、まあ飛行機のあっちからこっちまで撮るわけでもないって考えると、まあそんなに多くないのかなというふうに思いますね。で、やっぱりね、飛行機撮影の回数がね、60回超えてるんで、やっぱ多いですね。6割ですからね。で、庭園撮影が13回で、有料施設、まあ、昭和記念公園含みますけど、16回というような感じで、まあ、やっぱり、自転車の影響は大きかったですね。で、ちょっとね、皆さん紹介したいのは、この場で、
初めて紹介したいのが、実はねこうやってExcelでね管理されてるんですよね。これね本邦初公開ですね。まあ、見せていいのかどうかっていうのもあるんですけど、なんでそんな数字出るのっていうのは、実はねこうやってExcelで管理されてるんですね。何月何日どのレンズを使ったで、ねここにレンズの隣にシートがいいとか書かれてますよね。これがねメモリーなんですよね。どのメモリーを使ったっていうのまで書いてるんですよ。で、あとはそれが横軸で行った場所で、こうやって何枚け、撮ったかっていうのが全部計算されて、ジャンルごとにねまとめて、有料施設だったら1800枚で16回行ったとか、あとは飛行機はこういう形で1万6000枚で61回、行きましたみたいなね感じで撮ってるんですね。はい、ここまで多分計算じゃないや、管理されてる方ってなかなかいないんじゃないかなと思いますけどね。であとはメモリーローテーションで、マカオはね全部手放しちゃったやつ、今あの SD メモリーはね管理しないんですけど、CF エクスプレスが5枚をこういう形で管理されてます。で1番と2番っていうのは次に行くやつ、1番目、例えばプログレードの1700枚リードのものが次1番目、2番目が1600枚リード、あ、1600メガバイトパーセコンドのものがいきますみたいなね感じでやってますね。あとバッテリーローテーションもしてますね。今現役で使ってるのは Z6II のメモリーじゃないや、バッテリー2本、 ENEL15C かな、あれを2本使ってるバッテリーの充電ローテーションですね。はい、これ今なんていうの、同層に2本入れてるんで、 MBN11 の中に2本常に入れてるんですよね。で1本なくなったら充電して、満充電のものを別 A スロットに入れてみたいな形 で充電し終わった後 B スロットに入れてっていうような使い方をしてるんですね。それのバッテリーの消耗をねなるべく平準化したいので管理してます。あと減価償却ですね。例えば Z6II の減価償却ってなると、まあ、購入額を1日レンタル、もしもレンタルした場合に、した場合を割ってですね、行った回数で割って、引き算してるって感じなんですね。なので購入、1日7000円、もしもレンタルしたら1日7000円、購入した金額が9万6000円。だから1回あたり7000円かかってるっていう計算するんですよね。で使用回数かけるとこの償却額が出てくるので、それを引くと、まあ、マイナス15万6000円なんで、もう十分元取ってますっていうのがここでわかるんですね。で同じように Z50 もそうです。 Z50 なんかはあと1回行けば元取れますし、あの500の軽いレンズありますよね、 F5.6 の、それが35万円で購入してるんですね。まあ、実際にお金払ったやつですね。あの要は割引とかキャッシュバックとか下取り金額が抜いて、実際に払ったお金が35万円で買ってるんですね。でこれがね1日7000円ぐらい、安いとこだと今ね6000円とか、高いとこだと8000円とかあったりするんですよ。なのでそれが大体7000円ぐらいで1日、例えば1月1日京浜島翼公園に行ったら7000円かかりますせと。はい、でそれをまあ、購入が、行った回数をかけるわけですよね。すると30万1000円なんで、それを差し引きすると残り4万9000円分頑張らなくちゃいけないと。まあ、7回行けばね、元取れるんで、このはすぐですよね。あと MC105 もそうですね。マイクロレンズも8万円で買ってるんですね。で、MC105 は、レンタルだいたい4500円ぐらいが高かったのかな。で安いとだいたい3500円ぐらいなんで、1日借りると3500円というような積み上げをしていくと、まあだいたいあと18回使わなくちゃいけないんですけど、マイクロレンズで使ってないんでね、ちょっとやばいですね。ただマイクロレンズって、スパン長いと思うんですよね、ものすごく。要は花とか虫とかになるんで、だからそういう意味で言うと、春だね。春の季節、これからの季節が忙しくなるんだなと思いますね。夏はね、これもうご祝儀利用ですね。来たので使ってみたいっていうようなね、感じですけど、春、梅があって、桜があって、花が咲いて、となると出番多くなると思うんで、まあ、春の機会でぐぐっとね、使用期間が伸びればいいなというふうに思います。
これね、2018年からつけてます。2018年はこういう形で行った日だけつけてたのが、2019年になったらカメラと枚数つけるようになって、2020年になったらメモリーですよね、イロハニホヘトで、あとは ABCD みたいなね形でメモリーでつけてるっていうのが2020年で、2021年からそのレンズまでつけるようになりましたね。カメラと出動したレンズとメモリーみたいなね感じでつけてますね。まあ2020年も2021年同様になりますね。はい、こんな形で、まあ1月1日のねレポートはまだ出してませんけど、 Z6II で 500mm で W というメモリーを使って262枚撮りましたみたいなね感じになってます。まあ、あとそうですね、年パスの利用の焼却動画もここに書いてますけどね、はい、例えば庭園、旧庭園って4000円なんですよ、年パスが。その中でまだ3150円しか焼却してないんで、あと850円分、使わないとダメですよと。都立庭園は確か来年の7月ぐらいまで有効期間があるので、まあ、それまでにねペイできればいいなっていうふうにありますね。あとそうですね、まあ、昭和記念公園あたりとかは、来年の6月だったかな、昭和記念公園、あ、これあれですね、あ、ここに13回5850円で書いてるんで、これもうとっくにペイできてますね。13回行けばそうですよね、4500円なんで10回行けばね元取れるので、まあ、昭和記念公園はペイできて、ペイできてないのはここですね。多摩森林科学園は、ちょっとね、ここは限、1200円なんだかな。ちょっとね、ここはね、原価計算はちょっとおろそかにしてるんですけど、あと、来年の、令和4年4月なんで、来年、あ、今年か、今年の4月までに、あと3回行かないといけないんですよね。3回行けるかな？桜で行けばなんとかペイできますかね。はい、というようなね、Excel で管理してるんですよね。まあ皆さんでここまで管理されてる方ってちょっと少ないんじゃないかなと思いますけど、まあ、レンズとメモリーと、結構ね、バッテリーローテーションとかメモリーローテーションされてるっていう方がいて、まあちょっとね、自分もやってみようかなと思ってやりましたね。多分ね、結構プロの方とかメモリーにやっぱり123とかバッテリーにあいうえおって書いてるの見たことがあって、あ、やっぱり管理されてるんだなと思ったんですよね。なのでね、自分もそれを真似てやってます。なのでまあ皆さんもまあ面倒でなければこういう管理すると、まあ1年にどれぐらい行った行かないっていうのがね分かるんで、まあ余裕のある方、まあ、細かいのが好きな方はやってみてもいいんじゃないかなっていうふうに思います。まあ、自分ね、ちょっと A 型なんで、こういう細かいことはね、結構苦にならないんですよね。めんどくさいことはやりたくないんですけど、細かいことはね、結構、なんていうんですかね、できる方なんでね。だからめんどくさいなと思っても、まあ、細かいことをコツコツやっていけば、めんどくさいことクリアできるんだなって思えばね、結構できちゃったりする人なんですよね。はい。で、飛行機ネタの第2弾の目標、写真教室ですね。これ5講座受けたいと思ったんですけど、まあ、実際はね、ニコンカレッジのポートレート講座、これ4月ぐらいだと思いましたけど、それ1回しか行けませんでした。で、ニコンカレッジね、行けなくなったのは、前は、例えば、平日、休日、平日とか、平日、平日、平日とか、休日だけとかっていう講座があるんですけど、自分が好きなのは、平日会社帰りに行けて、土日に実習してまた平日講評いただけるっていうのが好きだったんですけど、いつもは平日19時からスタートだったんですよ。すると結構頑張ってタイムカード早く押して電車に乗って新宿って行けたんですよね。ただ最近コロナの影響かちょっとわからないんですけど、平日の開始時刻が18時になっちゃったんですよ。18時ってどう頑張っても会社をまあ5時半とかに終わってダッシュしても新宿には絶対つけないんですよね。だから行けなくなっちゃったんですよ。だから行けるとなると休んじゃうか午後休取るか、あとは土日の休日っていう3回開催とか土日1回のみの開催とかにしか講座選択することができなくなっちゃったんですよね。
だからねちょっと残念なんですよね。で写真教室っていっぱいあると思うんですよ。自分昔ほらインプレスの写真教室とか行ってたんですけど、あれはやっぱりそのカメラの基本的なことを学ぶ、それからあとはまあ印刷して学ぶ、プリントして学んでいくっていうような、ものすごくカメラの根幹、写真のもうカメラじゃなくて写真を学ぶっていうようなベースを作られたんですよね。自分もあれ何回行ったんだろう、まあ都合5、6回ぐらい行ったんですけど、今ねほらジャムフォトスクールに引き継がれちゃったんですけどね、インプレスがなくなっちゃったんで、あれはね基礎講座としてはね皆さん受けるべきだと思います。はい、もう結構なんていうんですかね、出花をくじかれるってわけじゃないんですけど、でメーカー系の写真教室って例えばニコン、だったらニコンカレッジ、キャノンだったらイオス学園とかあると思うんですけど、これはもうメーカー色が強いので、最終的にはカメラを、最新のカメラ、最新のレンズを使いましょうっていう風なものにつながるわけですよね。うん、でもねそれでもやっぱりその自分はやっぱりニコン使ってる中で、ニコンの先生方、あとはニコンのカメラを使ってる受講生の中で、やっぱりその、ニコンの情報が出てくるわけですよ。いや、ニコンの最近のとか、あとはなんかみんなその、ニコンのこのカメラはとか、この性能はっていうのが、ちらほや聞こえて話せるわけですよね。はい。それがね、結構ね、大切というか、貴重でしたね。あとはやっぱり先生のアドバイスと、あとはやっぱり公表するときにみんな、いろんな写真を持ち寄るわけじゃないですか。あれがみんなで持ち寄って、あ、こんなところで撮れたんだ、同じ場所に行ってもとか、あ、こういう撮り方あったんだとか、それがね、すごいね、貴重でしたね。だから、写真教室ってね、皆さんもね、ぜひ足を運ぶといいと思いますね。最近だとね、ニコンカレッジでも飛行機撮影の講座とかがあるので、まあ、自分もね、2回ぐらい行きましたけどね、そういうのに足運んでみるっていうのはいいかと思いますね。特に、なんていうんですかね、自分は結構、やっぱり60回、年間60回も飛行機撮ってるんで、まあ、それなりに、まあ、なんていうんですかね、技術的なことももうあるなっていうふうに自負はしてるんですけど、飛行機写真どうやって撮ったらいいかわからないとか、鉄道写真どうやって撮っていいかわからないとか、そういう方はやっぱりプロフェッショナルの人たちから、やっぱり例えば実際にほら講演されてるとか、出展してる人とか展示会を開いてる人とか、雑誌とかに載せるような先生方ばっかりなので、そういう人たちのね、講義ってね、受けるとすごい貴重ですね。びっくりしますよ、本当に。自分今まで何やってたんだろうみたいな。だから、これから写真コンテストの件も話をしますけど、まあその、スマホの中で見れればいいやとか、自分のパソコンの中で見れればいいやっていう人は、写真上達しないと思うんですよ。だって自己満足なんで、自分がいい、かっこいいんだと思えばいいだけな話なんですけど、人から見れば、やっぱ全然かっこよくないって思う人が、もう99人いて、自分だけ一人だけ満足してればいいってなると、写真って絶対上達しないですよね。だから、写真教室しかり、写真コンテストもしかりなんですよね。で写真コンテスト、自分やっぱりこうやって JPS 展とかニカ展とかね、応募してもね、今回ダメだったんですよね。キャパが、雑誌のキャパで一次予選二次予選が 1,2 回あったぐらいで、全然ダメダメなんですよ。でもダメでもやっぱり選者、選ぶ人がいるわけじゃないですか。選ぶ人の目に留まってダメだっていうのがあるっていう、それが一つの評価なわけですよね。で、それが生で聞こえるのがやっぱりその写真教室なんですよね。そうやって、あ、この先生雑誌に載ってるとかね、あとは YouTube でもいいですし、写真集出したんだとかっていう先生っていっぱいいるわけじゃないですか。あとはそのプロからお金をもらって、あ、プロじゃないや、お客さんからお金をもらって写真撮ってるんですみたいなね、バリバリでそれで生計立ててるみたいな人がいるわけじゃないですか。まあお金をもらって写真撮ると、そのお金を出してくれてる人向けに写真を撮るんで、やっぱり雑誌とか媒体ですよね。広告媒体とか、あとはショーですよね。 JPS もそうですし、あとは
何でしたっけ、すごい有名な写真の先生の展示会みたいなのありますよね、写真展のが。ああいうやつに出されて、やっぱりその賞をもらってる先生方のあのアドバイスをもらえるっていうのはね、すごいことだと思うんですよね。で、だからそういう人を目にさらすとね、出鼻をくじかれますね。はい。あの YouTube でアクセス数が伸びるレベルのものじゃないような気がするんですよね。はい。だから恐れ多いというかね、もうね、一言一言漏らさが漏らすまいみたいなね感じですよね。で、なんで写真展に出すのがすごいかっていうと、そこの写真展、例えばニコンプラザとか、あとは富士フイルムフォトサロンとか、あのそういうのありますよね、キャノンプラザとか、ちょっとわかんないんですけど、あまあ、ソニープラザとかよくありますよね。そういうところにあの出して、エプソンフォトスクエアとかね、そういうところに出していいですよってなると、そのメーカーさんとか、ギャラリーの名前に恥じないものが出るわけですよ。となると、例えばですけど、ニコンプラザにの、ニコンギャラリーに出していいよとなると、ニコンの名に恥じない、人たちが出していいっていうふうになるんですよね。だから、もうなんていうんですかね、応募の、やり方がすごいんですよ。なんかほら、1回で40枚、印刷してきてくださいとか、で、そういうのをパラパラパラってめくられてみて、いいです、ダメですってジャッジが、出て、で、その中でかいくぐって、出てくわけですよね。で、プロの先生でも、いくらキャノンを使われてる先生でも、いや、ちょっと〇〇さんはキャノンギャラリーにふさわしくないんで出さないでくださいじゃダメですとかね。で、そういうのに出す、エプソンもそうですけど、出すっていうのは、やっぱりその、何恥じない、例えばエプソンのフォトギャラリーでエプソンの紙出して使って印刷して、エプソンのフォトギャラリーの紙使って出るってすごいですね、こんな作品撮れるんですねっていうような人目にさらすことができて、恥じないものが出るわけなので、そういう写真展に出る先生ってやっぱりね、すごいんだなと思いますよね。だから、まあ、ちょっと写真展やりますんでっていうのはね、なるべくね、足を運んだ方がいいなと思いますね。でね、この写真コンテストもやっぱり選者の目にさらして自分のものがね、まあ、なんて言うんだろう、入選できたらいいなっていうことでね、目標として上がってたんですけど、ちょっと残念ながらね、今回ダメでしたね。はい。で、今年2021年最初と最後の写真っていうのはこんな形です。まあ、1枚目がね、1月1日。6時18分に撮った写真がこんな感じですね。 ISO がもうバリバリ上がってるザラザラの写真ですね。で、2021年12月31日がまあこんな感じで浮島町公園の締まりのない写真が最後の1枚になりました。で、続いてね、あとは劇場公開作品ということで映画鑑賞30回という目標があったんですけど、まあ残念ながら13回しか行けませんでしたね。まあ、これについてはね、2021年の映画鑑賞についてということで総括してますので、そちらの方を見ていただければと思います。資格試験なんかね、2種目取れたらいいなと思ったんですけど、全然ダメでしたね。気持ちとしてはね、危険物の講師と航空無線通信士あたりをね、受けたかったんですけどね、全然ダメでしたね。やっぱりね、算数数学苦手なんで計算問題無理ですっていうのは危険物の講師ですね。で、航空無線通信士はね、英会話がね、全然ダメなんですよ。英会話の CD を聞けて、理解はできるんですけど、試験会場の英語が何言ってるかわからないみたいなね、過去があったんで、ちょっとね、ダメでしたね。重い腰が上がらなかったです。あとね、その他ね、船旅したいとか、北海道行きたいっていうのがあったんですけど、それも行けませんでしたね。あとね、いろいろね、木下プロデュースには目標があったんですけど、まあ、今回はその100回撮影、写真撮影ができたっていうのだけ達成できました。で、2022年の目標ですね。じゃあどんな目標を立てましたかっていうことで、まず一つ目がその写真コンテストに入選するぞっていうのがあります。これからまあ JPS 展とか、羽田空港フォトコン、二科展。あとニコールクラブはね、まあ、迷子を応募したいなというふうに思いますね。で、あと、ま、雑誌関係で言うと、キャッパとかデジタルカメラマガジン、月刊エアラインは迷子をちょっと出してみたいかなと思いますね。で、キャッパ
あ、キャパはそうね、迷子、今日、あ、先、昨年は、10回ぐらい出したのかな。全然ダメでしたね。あの、一次予選ぐらいにちょっと名前があったぐらいでしたね。二次予選にもあったのかな。いや、難しいですよ、あれ。三次予選をかいくぐって、最後の1枚2枚になるっていうのはめちゃめちゃ難しいなと思いましたね。で、デジタルカメラマガジンはね、1年に1回出したか出さないかぐらい、去年はなかったかな。でね、これからなんかね、レギュレーションもちょっと変わってましたよね。奇数号と偶数号と、あと選者の先生方も変わってましたよね。なんか風景写真のバブーみたいなね、ものもなんかできたみたいな形で、ちょっとなんか応募してみたいなっていうふうに思いますね。で、あとは撮影回数はね、100回。これは2021年同様100回行きたいなと思っております。で、撮影場所の開拓ということで、まあ3カ所ね、開拓するってなってますけど、まあ一つはね、定番化したいっていうのがあって、まあ、定番化実は決まってまして、鎌倉。これ、まあ、昨年の秋にね、行って お伝えしてますけど、鎌倉はね、まあ、春夏秋冬年4回行けるかどうかわからないですけど、ちょっと春秋ぐらいはね、2、3箇所ずつ、2、3回に分けて、ちょっと開拓してみたいなというふうに思います。まあ、その他ね、新たな開拓場所、まあね、増やしていきたいなというふうに思いますね。まあ、テープはしなくていいんですけど、初めて行った場所とか土地とかのね、写真を撮ってみたいなというふうに思います。まあ、映画鑑賞は昨年同様30回ですね。今年はコロナも落ち着いてるんで、洋画もね、昨年以上出てくるんじゃないかと思ってるんで、30本劇場映画鑑賞してみたいと思います。あとクラシックですね。クラシックは再開ですね。これはね、2公演。まあ2018年ぐらいまでは、19年だったかな、2018年ぐらいまでは、もっと前かな、まあ月1ぐらいで行ってたんですけどね。で、まあ映画鑑賞もね、クラシック鑑賞も上映して、鑑賞したら鑑賞レポートみたいなのもね、書いてみたいなっていうふうに思います。アウトプットするっていう意味でもね、書いてみたいなと思います。それから資格試験ですね。やっぱりね、勉強していかなくちゃダメだと思ったんで、まあ確かにその危険物をオーツ全部持ってるんで、こう狙うのもいいんですけど、まああとは航空特殊無線持ってるんで、航空無線通信士を狙うのもいいんですけど、やっぱりなんか正々堂々取りましたみたいなね。で、自分に合う、勉強しやすいっていうか、勉強しやすいっていうのはあれですけど、やっぱり算数、数学、英語が苦手な自分としては、やっぱり法律とかね、文章の問題は得意なのかなと思ってるんで、そういう意味で行政書士っていうのをちょっと目指したいと思います。で、あわよくばですけど、2025年ぐらいまで3年計画かけて司法書士も合格できたら、まあ、ハードルめっちゃ高いらしいですけどね。で、その間にね、宅建士っていうのも取ってみると、行政書士と宅建士はなんか試験の内容が似てるというか、被るところがあるらしいので、そういうのを目指してみたいなと思います。で、行政書士はね、2020年、まあ、今年一発合格目指していきたいと思います。まあ1年じゃ難しいみたいなこと言うんですけど、まあ、できなくはないのかなと思ってるんで、ちょっと一発試験を目指したいと思います。もうね、1月なんで残り11ヶ月、ちょっと長丁場になるんで、早めにスケジュール立ててね、あの勉強の、なんて言うんだろう、やり方を軌道に乗せたいなとは思ってますけどね。で、まあ、あとはね、ビジネス実務法務検定っていうのを3級持ってるんですけど、まあ、これの上位の2級とか1級っていうのがね、行政書士試験に被るらしいので、まあ、ちょっとね、そっちの勉強も、もしも取れたらそれはそれでいいんですけど、まあ、行政書士試験の前にですね、取れると、まあ、ちょっと糧になるのかなっていうふうに思ってるんで、そういうのもちょっとチャレンジしてみたいなというふうに思ってます。まあ、宅建士とこのビジネス実務は、そのメインで受けなくちゃいけないっていう勉強ではなくて、まあ、行政書士の勉強をしてて積み上がっていくわけですよね。で、それにプラスアルファして受験できればいいかなというふうに思ってますね。はい。ちょっとね、これ宣言しちゃいましたんで、はい。
なんかこれあんまり宣言はしたくない派なんですけどね、あの皆さんの前で堂々とあの宣言いたしましたんで、あのまあね、1年後なんか11月に試験を受けて合格発表がなんかその翌年の1月末ぐらいなんで、ちょうどね来年の今ぐらいかちょっと先ぐらいには、またこういう場で発表できればなというふうに思いますね。でこれの勉強についての模様はですね、あんまりメモ程度であのしていけばいいかなと思います。あの結局どこまで勉強しましたとかっていうお話をしてもあんまり意味がないなと思ってて、メモは自分で、ね、進捗は管理していきますけど、そういうのをアップデートしててもあんまり意味ないかなっていうふうに思ってるんで、まあ例えば模擬試験受けましたとか、ビジネス実務チャレンジしましたとか、そういう内容は載っけてきますけど、日々勉強してた内容については、お伝えしなくてもいいかなというふうに思ってます。で、旅行関係ですね。勉強しながら旅行できる暇あるのかみたいなね、感じに思われるかもしれないんですけど、ちょっとね、これはね、もう3年目になるんですよね。だから、北海道は飛行機で行っちゃえば早いんですけど、マイルが溜まってるんで、まあ、行きは飛行機で帰りは船とかね、行きは船で帰りは飛行機とかね、そういうケースで、まあ、長丁場にならない程度で、2泊3日、船で2泊して、向こうで3泊するとか、長いか贅沢かな。ただね、今回は、ここに書いてますけど、空港周辺の飛行機撮影、実はね、自分その、今デジタルカメラ、だいたい2017年ぐらいからやってるんですけど、その前まではコンデジ10年間やってて、その前の10年間っていうのが一眼レフのフィルムを銀塩カメラ使ってたんですよ。ミノルタずっと使ってて。で、カメラ歴自体は長いんですけど、その昔の一眼レフ、デジタルじゃないフィルムの一眼レフ自体は、全国の空港を歩いてたんですよね。北海道は全部行ったかな。北海道から東北からもちろん羽田空港から関西の伊丹とか、それから沖縄の空港とか行ってたんですよ。福岡も四国も高松もね。でそういうとこねずっと行ってたんで、その時も確かにすごいなと思いましたよね。よくお金かけて行ってたなみたいなね。だからまあそこまで今はやりたいとは思わないんで、羽田を中心でいいなと思うんですけど、まあ、ちょっと旅行したがてら、まあ、北海道に行ったがてらにですね、まあ、千歳でもいいですし、釧路でも旭川でも行け、その辺のね、周辺通ったら、ちょっと500ミリで火吹いたら面白いかな、みたいなね、感じで考えてます。で、あと最後ですね、情報発信ということで、今ね、このウェブサイトと、それからあと YouTube と Instagram やってるんですね。で、メインはね、このウェブサイト、木下プロデュース、皆さんにね訪れていただいてありがたいんですけど、まあ、YouTube とあと Instagram もやってるんですけど、YouTube はメインはほら、写真の紹介ですって言って NX スタジオで写真セレクトしてってるじゃないですか。でこれは何かの動画でも言いましたけど、要はウェブサイトに載っけるためにローで撮った写真を JPEG に変換しなくちゃいけない作業の模様を YouTube で紹介してるって感じなんですよ。だから見る人にとって面白くないんですよね。でアクセス数も伸びないんですよ。まあそれはそうだなって自分と思うんですけど、ローから JPEG に現像しなくちゃいけない過程が必ずあるので、じゃないとこの木下プロデュースのウェブサイトに写真が掲載できないので、どうしても撮っていかなくちゃいけない。まあそれはね、しょうがないなと思ってください。はい。もう本当に、ああ、なんだ、浮島町公園でどんな写真撮ったんだ、こいつ、みたいなね。あ、その写真セレクトする、みたいなね、感じで思ってもらったらいいと思ってるんですよ。どうしても生成しなくちゃいけないんでね。はい。で、メインはね、その生成したものを文字で書いて、ウェブサイトで見ていく。どうしてもね、検索キーワードでヒットするのは、動画よりも、こういうウェブサイトが絶対強いんでね。はい。だから、牛丼屋さんで、うなぎ食べてきたって言ったら、2日間で4、5万件のアクセスが来たみたいなね、ことになるわけですよね。はい。で、まあ、YouTube の中でやりたいのは、やっぱりその自分が、その場所で GoPro を使って喋る動画ってなんか伸びるんですよね。うん、なんか自分はあんまりその何月何日
今日はどこどこに来てこういう写真撮りたいと思いますって言って写真を撮ってる姿とか、あ、なんかこんな花が咲いてますとか、あ、飛行機来ましたみたいなね、そんなので伸びるのっていうふうな感じで思ってるんですけど、なんか見てる人はなんか普段の自分の撮影するスタイルを見るのすごい楽しいのかなと思ってて、そういうのは増やしていきたいなっていうふうに思います。あとインスタグラムですね。インスタグラムはね、なんていうの、昔はその、インスタグラムで大体8対2ぐらいに、8対2か9対1でパソコンから上げてるんですよ、実はあの、インスタグラムって。インスタグラムって、あ、これね、これ。はい。こういう形でインスタグラム。あ、なんかすごい。なんか6件もなんかいいねってもらいましたけど。すごいですね、増えてますね。いいね、ありがとうございます。自分のインスタグラムはこんな形でね、あ、増えてますね、ありがたいですね。で、これってね、ほら昔はね、スマホがメインだったので、スマホから上がるっていうのがメインだったんですけど、今年から、今年じゃない、つい最近からこのプラスマークを上げると、ほらこういう形でコンピューターから選択ってことで、パソコンから上げられるような標準仕様になったんですよね。昔はね、ブラウザーで、スマホモードとかタブレットモードに変えてから、インチキスマホアップデートみたいなのをやってたんですけど、だからパソコンからもね上げられるようになったんで、ちょっとインスタグラムもね、さっきみたいにローから JPEG に生成したら、そのうちの、まあ、2本みたいなやつをねインスタグラムに上げたいなっていうふうに思っております。インスタグラムもねちょっとね力入れていこうかなっていうふうに思いますね。で、何もその撮った写真だけじゃなくて、自分そのスマホで、あの、去年スマホ買ったんで、スマホを持ってそのなんか、なんていうんですかね、 ラーメンの写真じゃないですけど、食べた 外食した写真も撮って歩くんで、それをちょっとインスタに載っけたら面白いのかなとかね思ってますので、インスタに力入れていきたいなというふうに思っております。食べ歩きが好きなので、グルメネタとかね、はい、上げてみたいなというふうに思っております。はい、2022年のね木下プロデュースの目標はこんな形でやっていきたいなというふうに思っております。はい、まあ、今日はね2021年の総括と2022年の、まあ、目標ですね、皆さんにお伝えしてしまいました。ね、目標をこうやって、ね、宣言いたしましたんで、来年の今ぐらいにね、まあ、いい結果が、ね、出ればね、これ合格できましたとか、劇場映画30本行きました、撮影回数100回行きました、何々のコンテスト入選しましたみたいなねことをお伝えできれば、ね、いいなと思います。皆さんもね、まだ2022年2日目なんで、何か目標を持って1年、過ごしていただければいいなと思います。良い、ね、お年をお過ごしいただければなっていうふうに思います。はい、今日はねちょっと長くなりましたけど、以上となります。ご視聴いただきましてありがとうございます。失礼いたします。